はい、皆さんおはようございます。またまた毎度です。またまたドンさんとコラボでやらせていただきます。本日もよろしくお願いします。毎度。ちゃうかね、あかりか。お、来た来た来た。小さい。お、ちゃうか。小さいね。はい、来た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 。はい, そいつはダメ。お世辞が上手ですね。これはですわ。いやいや、これは死ぬでしょ。もう50あるかもしれない。50あるかもしれない。46ぐらいですね。46。黒いですね。アフターですね。はい。魚リリースします。これがドンさんの33でしたですね。私はこのちっちゃいのと26と46ですね。はい、昼過ぎにここのポイントで変わってきたんですけども、ちょっとあんまり暑かったんでね、3時まで車クーラー効かして仮眠しておりました。まだちょっと暑いですけど再開でございます。これやり取りしとって、ちゃんと止まったんですよ。で、軽くドラッグ閉めて、こうやったら、こんな状態。
皆さんおはようございます。遠征最終日、午前中のモーニングだけせめて帰ると思います。ちょっと今回買うたばかりでね、大物ナショナル46が最高でね、それより大物狙って一発頑張ってみます。本日もよろしくお願いいたします。来ましたわ、なんぞ。来ましたね。タイっぽいですな。タイっぽいですよ。いやー、タイっぽいですわ。赤そうですね。赤そうですよ。こぶか。ハサミハサミ。ハサミハサミ。赤い赤い赤いですわ。小さい。おっと食べ頃ですな。よかったよかった。帰れますわ。赤いですか。赤い。おお、いいじゃないですか。何？ああ、よかったよかった。一発目から。そうまで持ってきました。え？本当、そうかけまで。おお、54。コブでーす。ドーン出ました。最一よかったです。早朝から52。51センチでございました。ね食べ頃で。頑張ろう。また来た。また来た。あ、昨日ですな、これ。軽い。ですわ。誰ですわ。おお。
また来たやめてください小さいさいやちるですなお35ですね。また来てもうた。小さい。ゆっくり行きますわ。腹くれるね。また来ちゃった。あとうちにおると思うんですよ。いや今だから針の色がもう遠投でもうボカボカだってる。連発です。こんな感じ。これ今でもやったらもう100枚ぐらいね。すぐ後ろはい、ただいま7時17分。まあ朝からモーニング一発出ましたんでね。ちょっと肩が狙いの一発が取れましたんでね、やれやれでございます。今閉めましたが51ですね。やれる。はい、ポンポン。はい、またね。帰るわね、おじちゃん。またね。またね。はい、はいちゃん、はいちゃん。はい、またね。またこうね。はい、はい、はい、はい。またね。はい。帰るわね。